夜中によ、ノックするのよ。マジ痺れてさ、ドアを凝視してたらまたノックよ。これ毎晩夜中の2時過ぎだよ。気の弱い奴なら座りしょんべん確定なところを、お化けでもなんでもいいから退治してやろうと、傘を手にドアスコープ覗いたらいないんだわ。誰も、翌日親に行って中古の監視カメラつけてもらって4日目。まあ見てみろって呼ばれて行った隣の応援地。犯人は猫よ。タイミングよく逃げてるんだわ。ドア半開きでビビりながら様子を伺う俺の姿が鮮明に。ドア閉める、猫来る、ドア開ける、猫逃げる。眉間にシワの俺の面。これをね、早送りで3回繰り返すと面白いんだわって。大家のバカ夫婦が窒息しそうなほど笑ってたって件はどうよ。